市中入ってきまして、はい、素敵なというか面白いお店があるんでご紹介します、はい、こちらなんですけど湯を渡る料金を徴収してたって、なんか不思議な野菜がぐるぐるしてる。素敵なというか面白いお店があるんでご紹介します、はい、こちらなんですけど、はい、これで永田屋って言うんですけど、永田屋さん、はい、もともと写真屋さんと楽器屋さんだったんですけど、うん、芸大出身のご主人がいて、そうですね、なんか素敵な作品がありますね、はい、中入ってみます、はい、お久しぶりです。今日は町のご案内ってところで、ぜひ世界のところを訪ねないといってんでご案内してきました。こちらのご主人の中山さんです、はい、よろしくお願いします。沢沖です。で、まあ、本業は何なんですか？本業はね、工芸家ですね。まあ、永田屋の主人でもあるんですが、はい、本業は工芸ですね。あとこういう昔からの産業の、そうですね、CD とか楽器とかありますね、はい、天体望遠鏡、そうですね、まあ、カメラも少しはありますけどね、はい、あのカメラ屋はもうね、茨城県ではうちが一番古いカメラ屋、実はね、明治29年のね、そうなんです、頃からの、私のひじいさんの頃からのカメラ屋でしてね、まあ、今は、ね、はい、開店休業のような状態ですので、ね、綺麗な作品が、まあ、20代からね、はい、こういう仕事をずっとやってきました。若い頃は公募店とかね、そういうことで、うん、長いことをずっと、まあ、今はこれ店の方に商品というか作品というか並べてありますけども、はい、以前はね、まあ、東京中心の展覧会とかそういうことでの仕事でしたから、はい、どちらかというと私の仕事そのものは、まあ、町の方たちには最初の頃あまり馴染みがなかったかもしれませんですね。綺麗ですね。アワビのね、キラキラ光ってるのはアワビの貝です。アワビ貝です。はい。すごい。まあ、昔からね、螺鈿という、螺鈿というと細かく言うとね、螺鈿っていうのはその私の仕事っていうのは本当に細かく言うと螺鈿の範疇には入らないんですが。うん、今総称してこういうものを螺鈿と言いますけども、古くはもう今残っているものでは正倉院なんかにある琵琶っていう楽器にね、螺鈿がはめ込まれてしますけども、あれは夜光貝といって、私が使っているアワビ貝とはちょっと違いますがね、夜光貝の方がもう少しこう柔らかい色でね、品のいい色です。貝の場合はこれは色じゃなくて光ですから、炭酸、カルシウムの層がね、何層にもあるんだそうです。で、それが上から光が入った時に中で色に光が屈折して表に出てくる。ですから貝そのものを、失わなければ、まあ、永久にというかこの色は変わらない。ね、
一つ見せていただけますか。どんなのお見せしましょう。箱物お見せしましょうか。波の模様は、銀の巻絵ですね、うん、それからあと、アワビの貝を入れて、まあこういう本体の制作から全部自分でやるものですからね、はい、だからかなり時間も要します、はい、どれくらいかかるんですか大体。こういうものですとね、はい、やはりその本体の制作箱から作りますから、うん、まあ1年ぐらいはかかっていると思います、ね、1年、はい、販売もされてるんですね。販売もいたします、はい、ですから例えば、うん、こういう今若い人にね、うん、あピアス、そうです、こういうイヤリングだ、かわいい、うん、夏目型の、貝をね入れた、どうでしょうか。ちょっとあそこに鏡がありますけど、はい、つけてみて、こういうものと、まあ今ちょっと私の生徒さんの作品がちょっとないのですが、生徒さんの作品もなかなかいいものが実はありましてね。隣にも蔵があったんですけども、はい、教室とかもされてるんですか。教室もしてます。はい。これは陶芸の作品だったりして、はい、私の息子たちの仲間とか、それから息子の、息子は彫金をやってますから、はい、彫金のお弟子さんとかそういう方たちの作品も合わせて展示して販売しております。面白いですね。面白いですね。おにぎりと、はい、森岡さんという彫刻家のアクセサリーですが、石で、はい、石でできてます。大理石で。が息子の、息子は彫金の仕事で、最近こういう花の仕事とか指輪の仕事とか。こちらは、これは息子のうちの次男の。同級生でやはり芸大の陶芸家を出た人なんですがね、はい、この人の作品をお預かりして販売して、いろいろ、まあ私の関係の漆だけではちょっと楽しくないのでね、そんなことない、いろいろ、それから福本さんという、はい、武蔵野美術大学でのデザインの出た方の変わるの作品、コースター、とってもね、なかなか素敵だと思います、はい、まあ、おすすめしてこういうものを見せていただく、おもてなしでいかがでしょうか。こういう使い方をしていただく、おすすめしていたりします、ね、一番こうなんかおすすめのものっていうのは、
そうですね、うん、まあ、誰も素敵なんですけど、はい、こういうあの箱物というのはですね、あの普段使いというのにはあまり馴染まないし、まあ、あの今、こういうブローチとか、それからペンダントとか、こういう類のものは日常で、ね、使っていただけるのでおすすめですね。はい、それからあと、まあ、こういうあの、通常、毎日使っていただけるようなこういうのも、とってもあの別のものって使いやすくて、滑らかで。